皆さん今日は、ようこそおいでくださいました。この朝早いのに、監督の橋口です。本日はよろしくお願いいたします。7年経ってやっとここまで戻ってまいりました。まず、最初に、この映画のプロデューサーでもある松竹の深田誠吾プロデューサーに、お礼を言いたいと思います。今ご覧になった映画の淳演じるところですね、黒田先輩がいましたけど、黒田先輩のようにずっと僕をこの7年間橋口さん映画撮りましょう映画撮りましょうと言って励ましてくださったのが深田さんです。深田さんが、いなかったら私は今この場にいないと思います。本当にありがとうございました。それと、同じく松竹ブロードキャスティングの小野仁志プロデューサー、この人が、ワークショップから映画完成に至るまで、そして宣伝に至るまで本当に、強い情熱でもっと私を支えてくれました。ちょっと変態なんですけどもね本当に小野君がいなかったらこの映画の初日というのを迎えられなかったと思います。ありがとうございました。小野君ありがとう。そしてこの場を借りてクラウドファンディングというのをこの映画実施しておりましてですね、このせちがない世の中に見たこともない映画のために200万近くのお金をですね提供してくれるという、本当に私ネットをですねこう見ながらずっと手を合わせてました。本当にありがたいなと思います。本当にこの場を借りてお礼を申し上げます。ありがとうございました。ということで、篠原敦です。お越しいただきありがとうございます。皆様が日常の中で少しでもこの映画を話題にしてくださったら幸いです。どうぞよろしくお願いいたします。では、成島さんお願いします。はい、成島透子です。今日はお越しくださって本当にありがとうございます。この映画を見ていただけたっていうことが本当に嬉しいです。ありがとうございました。篠宮役の池田亮さんです。篠宮役をやらせていただきました池田亮と申します。本日は朝早いところ、こんなにたくさんの方々にお集まりいただき本当にありがとうございます。いやーすごいですね、本当に感動してます。ありがとうございます。西田晴美役の安藤玉恵さんお願いします。スナックの晴美役をやりました安藤玉恵です。私はもう本当にもともと橋口さんのファンでまた出た、そしてまたここに呼んでいただいたっていうことがもう今本当に嬉しくて感動しています。皆さん今日はどうもありがとうございました。黒田大輔役の黒田大輔さんです。はい、黒田大輔役の黒田大輔です本日は、雨降ってる中、ご来場くださいましてありがとうございました。少しでも多くの、皆さんに、喜んでいただけていたら、幸いです。ありがとうございました。ありがとうございました。木の花さん。はい、木の花です。投稿ビビる姑の役で監督の作品出られて嬉しくて楽しくいびらせていただきました今日はありがとうございます。ではお二人の皆さん、これより、トークになりますのでフラッシュ撮影はご遠慮くださいますようご協力をお願いいたします。それでは限られた時間ではございますが皆様にちょっとお話を聞かせていただければと思います。まず橋口監督からお願いいたします。デビュー作から一貫してずっとオリジナルで、脚本を書かれてこだわっていらっしゃるんですけれども、今回は、特に当て書きをされて脚本を作られたということですね。はい、ワークショップの俳優さんから、ベテランの牧野さんのようなベテランの方まで本当にたくさんのさまざまな個性豊かな方が、出演されていますけれども、どういったどのように当て書きされたんでしょうか。皆さんもね、ワークショップを元にしてっていうのはいろんなものでお読みだと思いますけども、まあ
200名近くの参加者がおりまして、そこから40名ぐらいに絞って残ったのがこの人たち。そしてこの映画の出演者の8割ぐらいはワークショップの参加者で、ほぼ、中にはズブの素人もいるっていう中でね、それで木野さんや三石健さんやっていうベテランの方もいるっていう、もうそれをどういうふうにこう映画ご覧になった方が、いやでもさ、なんかやっぱ素人下手だったねって言われたら失敗なので、どうして、芝居を整えていくかっていうことに私注意を一番払いました。この人は主役、今素晴らしい芝居を見せてくれたと皆さんも思っていただいていると思いますけども、まあできない、ね、不器用で不器用で、まあできないんです。それでもうインする前に私、照明の赤津さんという方がいらっしゃるんですけど、赤津さんは日活ロマンポルノからこうずっといらした方でね、もう熱い方で、赤津さんもね、死のうができなくて、つって僕相談してましたら、赤津さんがね、まあ、ロマンポルノがいらっしゃったら、そんなのね、裸にしてね、縛って吊るせばいいんだよ。いや、さすがに赤津さん、それはっていう、さすがに吊るしません。なんか別なところでちょっとギュッと私来るんですけど、さすがに吊るしませんでしたけども、最後の泣く場面なんてね、本当に彼も見せ場だと思ってますので、この壁を乗り越えないと、32です今、32で無名でこれから役者として食っていきたいっていう人間が、それは難しいだろうなって、乗り越えろよと思って見守ってましたけども、本当にスタッフの一人一人が、これ先ほど言い忘れましたけど、今回の映画のスタッフはとってもですね、映画に献身するというんでしょうか、本当に申し訳ない、もう涙が出るぐらいのギャラでね、やっていただいたんですよ。でもそれとも映画に献身して、この若手をね、新人を本当に見守って、泣く場面なんて撮ってまして、僕今日は撮れないかな、なんてダメかな、もうデジカメ持って2人でこもるしかないかな、なんて思ってましたらね、照明やその赤津さんや口々に、ね、僕のところに、監督これじゃダメなんだよ、まあ、あいつはね、もう泣こう泣こうとしてる、ここの涙そっちなんだよって言ってね、もう自分のね、気持ちを僕に、僕はもう、あ、そうですね、つって切ってるしかなかったんですけども、そんな風に、全てのスタッフがね、彼らを見守ってるというような、僕も7年ぐらい、こう、いろんなことがあって、映画から遠ざかってましたけどもね、ああ、日本映画にはまだまだ、こうやって映画に献身するっていうスタッフがいるんだなっていうことをね、改めて感じさせていただいて、本当に、今回のスタッフにも熱くお礼を申し上げたいと思います。